この敵の数は聞いていないぞ。連邦ねえ、ウガミリティアとつるんだが、なんて、サラグリフ、なんか相手が当たっちまったんだ。なんだ、鈴の音が近づいてくる。お前にはメッチェのところに行ってもらいたいんだよ。素直に強いか弱いかで優劣を決めたら、我がこの首もらった。ポットでの女がいい気になるんじゃないよ。お家みたいじゃないか。いや、気になって追ってきてくれるじゃないか。お前の首をクロノクルに届けてやる。許さない。名刀クリン、僕のところへ来い。おかしいですよ、ごめんなさい。坊や、鈴の音学院、パラさんか。坊や、いいけど落とす。かわいいよ。いや、気になって追ってきてくれるじゃないか。いつまでもギロチンの鈴が鳴るぞ。メッチ、今、お前のところへ行くよ。死なせるものか。鈴の音が近づいてくる。お前にはメッチェのところに行ってもらいたいんだよ。生まれて近づいた時にはお前は死んでいるよ。なんて相手と当たっちまったんだ。素直に強いか弱いかで優劣を決めた。坊や、分かってくれる。ポットでの女がいい気になるんじゃないよ。いや、気になって逃げられやしないよ。追ってきてくれるじゃないか。相手、サラグリフ、なんて相手が当たっちまったんだ。寄ってくる、寄ってくる。蜂が蜜に寄る。好きにさせないわよ、好きにさせないわよ。少しはいい勝負をしてみせます。さよなら、坊や。いいぞ、来るなら僕のところへ来い。おかしいです。ダメだ。お前の首をクロノクルに届けてやる。甘いよね、坊や。希望通り撃ってやる。ガンダム最大パワー。ごめんなさい。
忘れる。何？ここだけでいられない。メッチュ、今、お前のところへ行くよ。気づいた時には、お前は死んでいるよ。あなたは前にパブで会ったお姉さん、港町で会った坊やだってのは分かってるんだよ。鈴の音が近づいてくる。お前にはサレッチェのところに行ってもらいたいんだよ。来たぞガンダム。第二戦闘招待、中国の敵軍の動きを牽制しろ。素直に戦う、強いか弱いかの優劣を分かってくれる。逃げ回っているだけでは。あがけあがけあがけ。その声はガテズナさん、ガテズナさんがこんなことを。信念を貫くこの胸で意識にやらに。あなたは前にパブで会ったお姉さん。坊や、本当に可愛いよ。ザンスカールめ、お前たちを好きにはさせんぞ。もう逃げられやしないよ。敵パイロットのプレッシャーなどおかしいですよ。ガテズナさん落とす。いや、気になって追ってきてくれるじゃないか。お前の首をクロノクルに届けてやる。耳障りの音。メッチュ、今、お前のところへ行くよ。あなた
パブで会ったお姉さん。港町で会った坊やだってのは分かってるんだよ。鈴の音が近づいてくる。お前にはメッチュのところに行ってもらいたい。もらった。なんだよ、ここから出ていけ。怖い顔して。運動性はこちらが上だ。ホットでの女がいい気になるんじゃないよ。これでどうだ。おもちゃみたいじゃないか。そんなにしつこいなら僕だって狙い撃ちにするぞ。ガテズナさん、ガテズナさんがこんなことを。私は好きなんだろ。あなたは前にパブで会ったお姉さん。ボーヤ本当に可愛いよ。チャンスカールめ、お前たちの好きにはさせんぞ。そんな期待で何がしたの。ボーイ、敵パイロットのプレッシャーなどおかしいですよ。ガテズナさん落とす。いや、気になって追ってきてくれるじゃないか。お前の首をクロノクルに届けてやる。闇沢りの音。焦るな、突っ込みすぎるなよ。なんだよ、怖い顔して。ザンスカールめ、お前たちの好きにはさせんぞ。お前は しろ。あとは一人でやってみな。気づいた時にはお前は死んでいるよ。あなたは前にパブで会ったお姉さん。港町で会った坊やだってのは分かってるんだよ。鈴の音が近づいてくる。お前にはこの手のところに行ってもらいたいんだよ。来たぞ。お前たちなんか。戦闘状態、全国の敵軍の動きを牽制しろ。運動性はこちらが上だ。逃げ回っているだけでは。うわあ、その声はガテズナさん。もう逃げられやしない。ガテズナさんがこんなことを。来るなら僕のところに来い。あなたは前にパブで会ったお姉さん。どうや、本当に可愛いよ。そっちに仕掛けるから。おかしいですよ、ガテズナさん。バカにして、坊主がやることを。坊主があがけあがけあがけ。ジャンスカールめ、お前たちの好きにはさせんぞ。いいけど落とす。いや、気になって追ってきてくれるじゃないか。お前の首をクロノクルに届けてやる。闇沢りの音。焦るな、突っ込みすぎるなよ。来たぞ。第二戦闘小隊、後続の敵軍の動きを牽制しろ。ジャンスカールめ、お前たち
たちの隙にはさせんぞ。誰だ。悪いけどここから先には行かせない。なんかヤバそうなのが出てきたぞ。注文通りだ。坊やが出てきてくれた。全力で追撃する。これでどうだ。蜂が蜜によるよ。心眼を広め宇宙にこだまする声を聞く。クロノクルの女か。邪魔をするな。うるさない音を。ファントムライト。気づいた時にはお前は死んでいるよ。しようというのか。デスパらしいやり方だと褒めてやるよ。今日まで生きてきた甲斐があったってもんだ。